15歳のシンガーソングライター、新愛、ココナマイナスが2枚目となる EP、ねえお母さんを7月17日にリリースする。新愛、ココナマイナスは、TikTok など SNS に弾き語り、動画を投稿し、数百万回再生の動画を連発。また、ゆり、長渕剛と共演した動画も話題を呼んでいる。前作、いい恋恋、無名15をリリース後、さらに勢いを増し、3曲のシングル、メランコリー、ねえお母さん、バカ野郎を配信リリース。この3曲を収録している。ココナから、新愛ココナ、へと改名後初のシングルとなる今作。表題曲、ねえお母さんは、育ててくれ、支えてくれている母への思いを歌った楽曲。6月21日には、ゆりとのデュエットでの、ねえお母さんアコースティックバージョンより新愛、ココナマイナスが、ゆりチャンネルに投稿された。ライブ活動も、精力的で、7月20日には、横浜赤レンガ倉庫野外特設会場での、ムロフェスティバル2024に出演。12月8日には初ワンマンライブを、渋谷スポティファイオークレストで行う。リリース情報、ねえお母さん7月17日リリースシナ版、ココマイナス1000に価格、1500税込み収録曲1、ねえお母さんにバカ野郎さん、メランコリーライブイベント情報、新愛ココナから15歳、初ワンマン1位、先進マイナス12月8日、日曜日渋谷スポティファイオー、クレスストップス、eplus.jp/kokonna1208、ムロフェスティバル20247月20日土曜日横浜赤レンガ倉庫野外特設会、野外特設会場上 https://murofes.com/zepyren 渋谷ザゲームプレゼンツ、インザファミリーフェスト202410月5日日、土曜日渋谷6会場往来自由。